アーリスタのチャネリングメッセージ、FM 那覇をお聞きの皆さん、こんにちは。アーリスタです。この番組は高次元の存在からメッセージをお届けしていく番組です。高次元の存在とは、神様、仏様、ご先祖様など見えない守護の存在のことを言います。普段皆さんもお仏壇や神社仏閣などに行った時にこちらのお願い事をしていると思うんですけれども、それとは逆に高次元の存在もこっちの話も聞いてようと言っているんですね。そのメッセージの内容をタロットカードなどを通してお届けしていきたいと思います。はい、では早速ですね、本日出演していただくカードさんのご紹介していきたいと思います。はい、では龍神様カードですね。はい、こちらのオラクルカードで、はい、夏休み明けのネフェルタリさんです。はい、2週間お休みしましたからね、ネフェルタリさん。はい、では次にエンジェルアンサーさんですね。はい、いつものルノルマンカードさんですね。何気にこのルノルマンカードさんが一番解禁賞かもしれないですね。はい、それと、今回はシャドウタロットさんですね。はい、ではこちらの5つのカードさんでリーディングの方をお届けしていきたいと思います。よろしくお願いします。出しているカードとかね、FM 那覇さんの YouTube 動画でも公開しておりますので、こちらも見ながら聞いていただくと楽しいかなと思いますので、ぜひそちらもご覧ください。よろしくお願いします。はい、では本日8月13日ですねのリーディングの方をお届けしていきたいと思います。よろしくお願いします。では早速ですね、もう龍神様がずっとうずうずしておりますので、龍神様カードからメッセージもらっていきたいと思います。今回のテーマになりますかね。はい、テーマでじゃあ見ていきます。はい、みのり龍様ですね。みのり龍様のカードが出ました。豊穣ですね。富と豊かさをもたらすぞよ、大切に育むのじゃっていうカードさんですね。はい、じゃあ今回のリーディングテーマなんですけれども、みのり龍豊穣ということで、この絵柄を見てね、ピンと思ったんですけれども、もう秋にやっぱ近づいてきてますね。なんか稲刈りの時っていうか、なんかそういうイメージがピンって入ってきたんですよね。なのでこれまで積み上げてきたことの集大成というか、収穫の時期というね、そういう時期に入っていくのかなっていうのを感じたので、テーマが収穫にします。テーマ収穫でいきます。はい、ではネフェルタリさん、なぜこのテーマなのかっていうね、ちょっと補足というか、この内容ですねを、もうちょっと詳細を見ていきたいと思います。はい、ではワンドの十の正位置と、あとこれがチャリオットは戦車ですね。戦車の逆位置ですね。はい、この2枚からですね、このテーマの意味なんですけれども、今までね、本当に一生懸命頑張ってきた、今この、重い責任とか、結構ね苦しい重圧とか、いろんなことに耐えながらいろんなこと頑張ってきた、そしてなかなか思うように進んでいない、もしくは
ちょっとね自分の心が乱れそうだなっていうぐらい、こうまあ順風満帆とはいかなかったね、今まではそうだったかもしれない、でもなぜそういう時期だったのかっていうのがようやく見えてきそうだっていうことですね。この実り収穫があるまでに結構本当にいろんな周りからのプレッシャーだったり、あとはねもう自分が頑張れば頑張るほどどんどん心が疲弊していったりとか、でその疲弊っていうのをどうぶつけていいかわからなかったとか、だから結構無茶もやったとかね、なんかお酒を飲みすぎてしまったりとか、まあそうですね、まあ暴飲暴食をしてしまったとか、ギャンブルに走っちゃったとか、まあいろいろこのストレスとかね、そういう重圧とかをこの和らげるというか、それからね逃れるみたいな方法っていうのいろいろ人それぞれあったと思うんですけれども、本当にやっぱねそれだけ自分が頑張ってきたから、そのなんていうのかな、思いこの苦しみを解放したくてそういう欲に走っちゃったみたいなところはあると思うんですけれども、もうそれも終わるよってことを伝えてるんですね、この龍さんがですね。本当にね、この実るまでは本当に辛かったと思うんですよね。この、まあ、稲っていうんですか、稲もそうなんですけど、種を植えて育ってで収穫までに虫にやられたりとか、あとは天災とかがあったりとか、水がありすぎてもダメだし、でね太陽が照りすぎてもダメだしとか、いろんなことがあってようやく実って収穫できて、でみんなの元に口元に届きますよね。そうなるまでに本当にいろんなことがあると思うんですよね。なのでその収穫の時期っていうのがもうそろそろ見えてくるから、今まで大変だったけど本当に頑張ったねってことを伝えてくれています。はい、ではエンジェルアンサーさんからもちょっとメッセージをもらっていきたいと思います。本当にこのやっぱり、ね、いろんなプレッシャーがあればあるほどね、このなんていうのかな、自分の心のバランスを保とうとしようとして、ね、変なことをしてしまったりっていうのは結構やっぱあると思うんですよね。はい、トラスト、信じてって言ってます。この内容ね本当かなって思った方、ぜひトラスト、信じてっていう言葉が出てきてますね。なのでね、まあ半信半疑でも全然いいんですけど、もうこの苦しい時期ようやく終わるんだって思えたら、やっぱね勝ち組だと思うんですよね。終わりがない戦いって結構苦しいと思うんですよ。何のために頑張ってるんだろうとか、このまま自分ってそのまま頑張っていいのかなとかね、なんかその最中にいる時ってゴールが見えてない時っていうのは結構苦しい時期かもしれないんですけど、信じてね、今まで自分がやってきたことは全然無駄じゃないんだよ、でその苦しいんで、取ってきた行動も、そう、それをね、浄化するタイミングでもあるし、だからね自分がやってきたことは全て間違いじゃなかったんだと、いう時が来ますよってことを伝えてくれていますね。なんか今日は皆さん、カードさんがすごく優しいですね。本当に皆さんを応援しているんだなっていうのがすごく伝わるなっていうのを感じますね。はい、お、飛びましたね。ちょっと2枚出たので2枚見ていきます。あ、3枚でしたね。はい、ルノルマンカードからなんですけど、はい、やっぱりねこの棺のカード、これは本当に終わりですよっていう終わりを告げるカードですね。これとあとはガーデン、お庭とか
鬼はっていうカードなんですが、まあ、パーティーとかお出かけとか、まあ、楽しいこととかそういう意味があるカードですね。でこちらブルーム、これがムチのカードですね。あのパシパシ叩く方のムチですね。はい、じゃあこの3枚からなんですけど、やっぱりねこの苦しかった時期っていうのはちゃんと終わりが来て、でやったーっていうねこの楽しい時間に変わっていくみたいです。でこのムチが私的にちょっと気になったんですけど、このムチっていうのが自分をこうなんていうのかな、叱咤激励というか、自分のお尻を叩くみたいな意味だったりとか、あとはね、一つ言えばこのちょっとこちらのね、ネフェルタリさんの戦車の逆位置のカードで少し気になったことでもあったんですけど、その心のバランスを保つために何かこう欲に走ったりとか、もしそういうことがあったのであれば、それがね、もう終わる時期に来ているっていうことも表しているんですね。なので、例えばもうなかなかギャンブルがやめられなかったっていう方であれば、そのギャンブルを終わらすための何かがやってくるかもしれないですね。お酒を飲みすぎたとか、ね、暴飲暴食してたっていう方であれば、それを終わらすための何かが来るみたいです。それはねもう人それぞれだと思うので、でもこの今まで自分がやってきた行動っていうのはやっぱ変えられないので、でもそれを変えるタイミングに来ているよっていうことでもあるんですよね。それはもちろん自分がより良くなるための、タイミングなので、ね、自分はなんでこんな苦しい思いしなきゃいけないんだっていうことももしかしたらあるかもしれないんですけど、例えばね、暴飲暴食をしてしまっていた方とかは、健康診断で良くない数値が出ちゃったとか、その暴飲暴食を控えないといけないための何かがやってくるって言っているんですね。でギャンブルであればそのギャンブルをやりすぎてしまったがための何かが来ると。でもそれが来ないと終われないんですよね、なかなか人間って。やっぱ自分の心を保つためにそれにね、走ってというか、逃げてというかね、そういうところでバランスを取ったりすると思うんですけれども、少しぐらいだったら全然いいと思うんですけど、自分にとって良くないなって分かっていながらやっていることであれば、もうそれが終わりを告げるタイミングなので、その何かがやってきますよってことを伝えてくれてますね。はい、これは本当に自分に鞭打つっていう意味でもね、これはもう本当に自分がより良くなるためのことなので、そう、これはちょっともしかしたら怖いなって思う方もいらっしゃるのかもしれないんですけど、全然怖がらなくて大丈夫です。むしろこれがないと止められないっていうところもあるかもしれないので、これが来て、ああやっと終われるんだって思えるんだったら、もうそれがタイミングで、でそれがより良くなっていくためのことなので、はい、これはラッキーだというね、アクションだと思ってくださいっていうことですね。はい、ではここで一旦曲の方をお届けして、また後半にまとめのリーディングをやっていきたいと思います。本日ですね、私の大好きなグリーンデーのボーカルがですね、別のこのチームを組んだ曲なんですが、これもすっごい良くて大好きですね。はい、ではザ・ロングショットで Love is for Losers。
ロングショットで Love is for Losers でした。はい、それでは本日のチャネリングメッセージのおさらいをしていきたいと思います。まずはテーマの方でしたね、テーマの方がみのり龍様、龍神様カードからですね、富と豊かさをもたらすぞよ、大切に育むのじゃっていうカードが出ました。で、なぜこのカードが出たかと言いますと、ネフェルタリさんのカードからワンドの10の正位置とチャリオットの逆位置が出ました。この2枚のカードからですね、本当に今までいろんなプレッシャーを背負いながらも頑張ってきたこと、それがどんどん実っていきますよっていうことでした。それと同時に、そのプレッシャーから逃れるために自分がちょっと暴走してしまっていたこととか、あとは心のバランスを取るためにやっていたこと、それがね、もうそろそろもう終わりを告げるタイミングですよっていうことを伝えてくれてましたね。で、これがルノルマンカードからですね、棺のカードと、あとはガーデン、お庭のカードと、あとは無知のカードですね。この3枚からですね、この苦しい時期はもう終わりますとね、楽しいハッピーな時間がこれからやってきて、で、このブルーム、無知ですね、無知の方から、今までこの自分にこう無知打ってきたこととか、あとは自分に無知打たないといけないこと、もうこれそろそろやめなきゃなって思っていることっていうのがもう終わりになりますよってことを伝えてくれてました。で、エンジェルアンサーさんからですね、はい、トラストのカードが出ましたね。で、信じてってことなんですけれども、まあね、これを信じてっていうのもちょっとやっぱね、それはもう受け取る方の気持ち次第ですので、絶対信じなきゃいけないってことではないんですけれども、この時期が終わるとは到底思えないとか、自分っていつまでこういうこと続けなきゃいけないんだろうみたいなことをね、ふって思ったりとかした時に、必ず自分のやっていることには結果がついてくるし、で、ね、それがもう実りとしてやってくるんだよってことを伝えてくれてるので、だから自分が頑張ってきたこと、それに対して卑下するのではなくって、ちゃんとね、実りになって頑張ったっていう印として帰ってくるので、信じてね、自分を信じてねっていうことですね。はい、では最後にですね、ちょっと龍神様からメッセージをもらって、で、終わりにしていきたいと思いますね。本当に自分の心のバランスが取れなくなるぐらい頑張ってきたことがあるのであれば、本当に相当苦しい思いをしながら頑張ってきたと思うんですよね。この自分のその心のバランスを取るためにやってきたことっていうのも、なんかこの自分でダメだなって思いながらもやめられなかったこととかも、もしかしたらあったかもしれませんが、そういうね、自分を苦しめていたこととかっていうのもちゃんと終わりに向かっていて、で、その頑張ってきたことが実りになるって言ってるのでね、本当に今まで大変だったんだなっていうのをすごく感じました。はい、では龍神様のメッセージを見ていきたいと思います。はい、コケ龍様ですね、生命のカードですね、読んでいきます。ゆっくり眠ることじゃ、良い知らせがあるぞよ。おめでとうございます。いい知らせがあるそうですよ。ではこちらね、龍神様のメッセージ読んでいきたいと思います。はい、我が輩はコケ龍、皆に安らぎと眠りを提供する龍ぞよ。お主にはこの後開運が待っておる。
何か心配事や不安なことがあったら、まずは栄養をとって眠るのじゃ。目覚めた時に何か状況が良い方向に変わっているぞよ。苔はのんびり暮らしておる。目立たない存在で、時には邪魔者扱いされる時もある。じゃが、苔の集まりは神秘的じゃ。心が癒される。人間も同じで、一人でするよりも助けを求めて、誰かに手伝ってもらう時があってもよい。お主は無理せず、自然体でいいのじゃ。そうすれば仲間がいつの間にか増えておる。苔竜様のお願い。生命を維持するためには眠りが必要じゃ。何も考えずに栄養をとってひたすら眠るのじゃ。横になるだけでもよい。眠ると魂がふるさとに戻り、本来の自分に戻ることができる。開運にもつながるぞよ。目覚めの時には苔コッコーと良いお知らせがあるはずじゃと言っています。おめでとうございます。やったね。本当に頑張ってきたこと、これがちゃんとね、もう実って良い知らせとしてやってくるそうなので、とりあえず寝ましょう。うん、ありがとうございますはい、では本日のチャネリングメッセージ以上となりますが、いかがでしたでしょうか。今回このチャネリングのメッセージなんですけれども、受け取れるところだけ受け取ってみて、で全部を信じなくても大丈夫ですのでね、自分にはこの言葉がピンときたなとか、そういう言葉があると幸いに思います。はい、今後のあなた様の日々に光が差していくよう願っております。どうもありがとうございました。ではまた次回お会いしましょう。またね、バイバイ。78.0